よいしょ。いけいけ。ゴーゴあ、ここも開いてるよ。ー。あ、なんでどっか行くの？自由。そういうなんかこれ自由やでとか言うの関西人やで。これだけでさ、ピクニックできる。この上にもう寝てピクニックできるやん。今回もヘルスです。ドン。ドン。よいしょ。はい、上に上げます。はい。ソロだったら多分かけてる時にマーシーが汗だくすぎて。バランス。よし。2023年のベストバイはこちらです。ランテルワークスの折りたたまない袋です。セナがこけてびっくりして全部投げ出してた。新しいやつ。玄関に写真がまた増える。めっちゃええ写真やん。京都で作ったマグカップ。あ、ちゃんとついてる。オープン。お、かわいい。おお。でかくね。でかい。あ、涼しい涼しい。聞いてるだけで。どちらがいい？後者。どっちが後者かわからん。こっち？じゃあこっち？完成。全然あっち見る。完成。ほら、あっち。昼ご飯。お腹すいた。カレー美味しそう。てかタコスめっちゃある。ポークタコス。これも食べたい。乾杯。キャンプ飯タコスとかもありだよね。美味しそう美味しそう。こっちがチキンかな。
パン作る？火つけるよ。じわー。開けるで。いけ。ほんまにさ、アボカドやるのめっちゃ上手になったと思う。さあ、ご飯よ、あったまれ。ご飯よ、あったまれ。オープン。お、いい感じ。そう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 。せーの、ドン。絶対うまいやん。うまい。いや、でも美味しい。もこもこ丼とはこういう食べ物なのか。収まるかなこれ。